んにちは、池田真子です。今日はこちら、4月21日から発売のインテグレートの新作水ジェリークラッシュを紹介していきます。これはね、前から気になってたんですけど、クッションファンデとは私があった新感触のファンデーションみたいで、しかもね、13時間の化粧持ちみたいです。で、実際お店に行ってこうテスターをね、手で試してみたんですけど、でもこれめっちゃいいんじゃんって思って、それでね、ちょっと実際に買ってきました。今日はこちらを実際にお肌に使いながらレビューしていきます。それではご覧ください。マコチャンネルスタート。まずパッケージはこちら、ハート型インテグレート水ジェリークラッシュで、お値段2000円になります。カラーは2色あったんですけど、今回は1番の明るめの自然な肌色というものを選びました。 SPF 30 PA 2 プラスです。中もめっちゃ可愛いです。ハート型、真っ赤なハートで、こちらパフもついていました。見た目めっちゃ可愛い開けてみます。くるくるって回して開けるタイプですね。はい、中には長蓋もついています。そっと置いてるだけの感じですね。なので蓋閉めてあんまり横とか傾けない方がいいかもしれないです。パッケージにも柔らかい中身のため、この面を上にして保管してくださいって書いてありました。で、中はこちらは表面がこうメッシュになってて、で、中に入ったジェリー状に固められたファンデーションをこのメッシュを通してこちらのパフで崩しながら使用するみたいです。ほんまや、固まってる。すごい今までにない感じ。ちょっと軽く指で触ってみます。硬い。ぐにゅって、気持ちいい。めっちゃ気持ちいい。これ表面を最初硬いんかなって、軽く触ったら硬いんですけど、グッて押すとぐにゅって崩れます。すごい。ほら、よく見るとこんな感じで、このメッシュで崩れたファンデーションがここに浮き上がってきました。こちらのパフでもつけてみます。最初は結構固めなんかな。でもだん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 馴染んできたら、こんな感じでつきました。ちょっと手に出してみます。色もすごいね、ちょっと私の手に馴染んでくれて、ちょうどいい色味で毛穴もね、埋めてくれてる感じがします。お店でね、私がテスターした時はもうここぐちょぐちょになってて、多分たくさんの方がね、こう使われたからだと思うんですけど、なんかこうやってやるとそんなにクッションファンデみたいな緩さとかはなくて、本当になんか量が調節しやすいかも。つける量がクッションファンデとかだと、たまにこうグーって押すと、この横から液体がこうバーって漏れてきて、このね、パフの表面がすごい汚れたことがあって、それがすごい気になってね、結構毎回洗って使ってたんですけど、これはなんかそんなに大丈夫そうかも。では一旦メイクを落として、顔の半分に塗っていきたいと思います。ではメイクを落としたので、こちら半分に塗っていきます。あとこちらスキンケアをした後に使うみたいなんですけど、化粧水の後そのまま使っても化粧持ちが良くなるみたいです。今回は化粧水と乳液両方してしまったので、このまま使っていきます。なんかひんやりする。はい、塗ってみました。顔半分の色が全然違うやん。最初なんか塗った時、あれ暗い色なんかなと思ったんですけど、実際塗っていったら結構明るめでした。めっちゃちょうどいい色や。で、あとこれなんか密着力がすごいです。お肌にこのしてる時に全然こうお肌にこう弾かれるとかさ、弾かれるじゃないけど寄りそうな感じとかなくて、もうどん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 こうお肌に叩き込めば叩き込むほど密着していく感じがして、しっかりとこうもうピッとみたいな、すごい。で、仕上がりは結構セミマットなのかなって思います。最初なんか使ってる感覚では、あ、マットなんかなって思うんですけど、こう仕上がりを見てもちょっとこうほんのりツヤっぽく見えるというか、触り心地もそんなにサラサラしてなくて、もう自然なお肌って感じ。若干こっちの方が整ったって感じこっちはもう出来立ての潤いのお肌っていうのと、そこにちゃんとこうフィットさせたっていうのを感じるぐらいで、そんなに全然違い分かんないです。もうほんまに自然なお肌って感じで、あとお肌の表面をね、すごい綺麗にこう整えてくれてる気がして、
カバー力もね程よくあると思います。完全に隠れるっていうほどではないんですけど、こっちで見るとね結構シミとか気になるんですけど、それがこう薄れて本当にもう綺麗なお肌にしてくれてる感じがします。あとこちらジェリー状に固められたファンデーションということなんですけど、なんか液体っぽい粉末が濃縮されたみたいになってたんやろ。結構こう使っててあんまりねこうつけすぎたりとかこすってやるとなんかここちょっとポロポロ出てくるんですよ。乾いたらポロポロするんかな、なんかポロポロしてくるから多分ね私の使い方がねちょっと下手くそなんかもしれないんですけど、でもそうやって乾く分しっかりお肌にこうフィットしてフィットしたら離れにくいっていうことなんだと思うので、これはめっちゃいいんじゃないかなと思います。え、ほんまに綺麗やお肌が。なんか左右で比べるとこんな感じです。やっぱりこう画面を通して見てもなんかこういう色素沈着とか頬の赤みとかをこうしっかりカバーできてるなって思います。チョビー、うんうん、乾燥も気にならないし香りもなくてすごい使いやすいです。では反対側もやっていきます。はい、全体的にのせてみました。やっぱりお肌のトーンがすごい上がったし、このなんかツヤ感がすごい綺麗だと思います。これは使えそう。ほんまにこう触った感じ、あれファンデしてたっけみたいなぐらい、多分自分でなったこと気づかんぐらいの触り心地ですごい気持ちいいし、だからといってこうなんかよれてきそうな感じとかもなく、しっかりこうフィットしてくれてて仕上がりも綺麗なのでね、すごく気に入りました。でこちら時間が経っても崩れにくいってことなんですけど、今この時間からお家に帰ってメイク落とすまでの時間でどれだけ変化があるのかね、ちょっと実際に確認して、そちらは概要欄に書いておこうと思うので、気になる方はそちらもチェックしてみてください。ではメイク完成させます。ということでいかがだったでしょうか。今回はこちらの水ゼリークラッシュを使ってみました。見た目もねすごい可愛いんですけど、やっぱりこの使い心地がね個人的にすごい気に入りました。今仕上がりねメイクしてみたんですけど、できるだけこの仕上がりのツヤ感というかを生かそうと思って、チークとかもねパウダーじゃないのにして、あとハイライトも今してない状態です。なんですけどこの立体感すごい、もう自然なお肌の立体感を出してくれてる感じがして、めっちゃ綺麗やなって思います。なんやろ、見た目はツヤ感やけど実際よく見るとマットに近いというか、なんか不思議な感じだから、結構ねそのツヤとテカリってさ、すごいなんかこう際どいところだったりとか、実際よく近くで見たらツヤ感のはずやのにちょっとテカリって思われそうとかいうの気になるっていう方は、これ使ったらすごいいいんじゃないかなと思います。ほら立体感がすごい今最近ねすごくこうこれからの季節に合ったファンデーションとか、あとはねこれ程よく、私普段すごいナチュラルなファンデーション使ってたんですけど、程よいねカバー力もあって、もう今回これをねちょっと見つけれて、今回はねこのアイテムを知ることができて、もうすごく嬉しかったです。そしてマコチャンネルは毎日20時にアップしています。チャンネル登録とグッドボタンもよろしくお願いします。毎週土曜夜10時はライブ配信もしているので、ぜひまた遊びに来てください。では池田マコでした。バイバイ。